尻の穴が練習します。うん、悔しいことに1日サボるとまた元に戻っちゃいますからね。そうだよね。ダメなんだ、これさっきよりいいのに。お尻の穴が母ちゃん、ダメだよ。全世界でそんな一番チャーミングなところ。キツ穴をなんかついてたし。やだもう。やめなさいよ。ちょっと。大丈夫かな、センシティブ判定食らわないから YouTube からちょっと。なんでずっと見せてんの。何食べてるんだろうって気になるよね。これぞサービス。本当だよ。お菊さん、丸みほらほら。